日産セレナ S ハイブリッドのバッテリーは補充電してはダメ。ご存知、セレナとは日産自動車が販売している国内でも代表的なミニバンです。セレナには様々なラインナップがありますが、現在ではモータードライブのパワートレインである e-POWER というモデルが主流となっています。e-POWER はいわゆる電気自動車としてモーターの力だけで駆動輪を動かすのですが、そのモーターの電力は搭載しているガソリンエンジンで発電するという仕組みです。ですから、ガソリンエンジンを搭載しているにもかかわらず、そのエンジンが物理的にタイヤを駆動させるわけではなく、タイヤを動かすのはあくまでも電気モーターなので、静粛性や加速性能が優れています。それでも、2012年8月に C26 型から採用されている S ハイブリッドモデルを所有しているという方もまだまだ多いと思います。S ハイブリッドモデルには、電気モーターによるエンジンアシストやアイドリングストップといった機能があり、それらを実現させるために、バッテリーを2つ搭載しています。このバッテリーは、容量は違いますが、2つとも、アイドリングストップ車専用のバッテリーでなくてはいけません。このバッテリーを補充電してはダメというのが今回のお話です。補充電とは、バッテリーが空になる状態、すなわち、過放電を防ぐために、専用の充電器で充電してあげることを言います。過放電の状態になると、いわゆるバッテリー上がりといって、通常の方法では、エンジンを始動することができなくなってしまいます。また、著しくバッテリーを劣化させてしまうので、遅かれ早かれ、バッテリーの交換をする必要が出てきてしまいます。こんなトラブルを防ぐために行う補充電ですが、セレナ S ハイブリッドモデルのバッテリーに限っては実施する必要はありません。補充電をすると、かえってバッテリーの寿命を縮めてしまうことになります。S ハイブリッドのバッテリーは、ただでさえ販売価格が高く、しかも2つも必要です。そんなバッテリーにする必要のない補充電をしてダメにしてしまってはもったいないです。S ハイブリッドモデルには、エコモーターという技術が採用されています。エコモーターとはエナジーコントロールモーターのことで、エンジンの始動とバッテリー充電のための発電という2つの役割をこなすモーターです。このエコモーターは、通常のオルタネーターの発電にエネルギー改正能力を加えることで、強力な充電能力を発揮することができます。この優れた充電能力と高い受け入れ能力を持つことが特徴である純正バッテリーが組み合わさっていることによって、2つのバッテリーは常に良好な状態が保たれているのです。バッテリーは過放電になるとサルフェーション現象によりへたってしまいますが、それよりもバッテリーの寿命を縮める一番の原因は充電のしすぎ、つまり過充電です。過充電の状態が続くと、バッテリー液から酸素や水素が抜けていくガッシングという事象が起こります。ガッシングが続くと、バッテリー液がどんどん減少して、液に使っているはずの金属部分が剥き出しになってしまいます。露出した金属部分は酸化してゆき、著しく劣化が進みます。そして、本来の機能を失ってしまい、そのバッテリーは寿命を迎えるわけです。しかも、発生した水素ガスに静電気などが引火すれば、爆発火災の危険もあります。こんな恐ろしい過充電ですが、セレナ S ハイブリッドモデルでは、コンピューターが高度に充電制御を行うことで予防しているので、特に心配しなくても大丈夫です。ただし、車の所有者が専用の充電器で補充電を行ってしまうとなると話は別です。今では、数千円の安価な充電器ですら、安心の過充電防止機能などの謳い文句をつけて販売されているのをよく目にします。果たして、その格安充電器には、どれほどの高度な過充電防止機能が備わっているのでしょうか。
そんな充電器で補充電を行うことで、かえって高価なアイドリングストップ車専用バッテリーの寿命を縮めてはいませんか？そもそも、なぜ、補充電をしようと思ったのですか？ S ハイブリッドシステム搭載の車は、一度エンジンさえかけてしまえば、走行中に、とても高い効率で充電が行われることで、すぐに良好なバッテリー状態にすることが可能です。そして、過充電を防ぐために、満充電にはせずに、若干の放電状態を保つことで、エコモーターから送り込まれる回生エネルギーをいつでも受け入れるための準備をしているのです。頻繁に充電が行われるために、バッテリー寿命を縮めるサルフェーションという現象もほとんど進みません。最初にエンジンをかけるため、セルモーターを回せるだけの能力さえあれば、バッテリーを補充電する必要はないのです。これは、新品のバッテリーを購入した場合でも同じです。バッテリーについているインジケーターが良好であるならば、昔の車のようにあえて補充電してから乗せ替える必要はありません。本当に補充電が必要なケースとしては、セレナを所有しているけれど、メインの車ではないために、ほとんどエンジンをかける機会がないような人や、バッテリーそのものを長期保管する場合などです。満充電した状態から半年も放置すれば、自然放電で、バッテリーの状態は悪化していることでしょう。その時は、低いアンペアで時間をかけて充電するといいでしょう。アンペアが低いからといって過充電に注意することは忘れずに、常に充電状態には目を離さないようにしてくださいね。また、バッテリーは充電することによって、電解液中の水分が蒸発して、少なからず液量は減ります。それは、専用の充電器でも、オルタネーターによる充電でも同じことです。バッテリー液が減ったら、精製水を補充して、金属部分の露出を防ぎましょう。ちなみに、電解液中の硫酸成分は蒸発しませんので、補充するのは、精製水だけで十分です。純正のバッテリーであれば、サルフェーションさえ起こしていなければ、電解液の管理だけで、10年以上は交換せずに維持できることでしょう。しかし、密閉型のバッテリーに交換してしまうと、バッテリー液の補充ができず、使い捨てになってしまうので、その点は、注意が必要になります。以上、日産セレナ S ハイブリッドのバッテリーは、補充電してはダメというお話でした。皆様の安心、安全なカーライフを応援しております。今後もより、一層有益な情報を発信していきたいと思っておりますので、よろしければチャンネル登録をお願いいたします。それではまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。